秋の壁面飾りの例です。コスモスと赤トンボは別の動画があるので、そちらを見て作っておいてください。秋の羊雲はチョークとコンテを使ってぼかしながら描きます。緑のチョークでコスモスの茎と葉を描きます。定着スプレーの代わりにヘアスプレーを使っています。花は茎の先から貼っていきましょう。残った花を間に埋めるようにして貼っていきます。ピンクのチョークと緑のチョークでつぼみも描きましょう。最後に花と花の隙間が見える部分に葉や茎を描き足します。背景が出来上がったら、テグスでつないだ赤トンボを貼っていきます。つないであるのでレイアウトがとても簡単にできます。赤トンボは天井などに飾ることもできます。飾る場所に合わせてレイアウトを工夫してみてください。